今年の自由研究は何をしましたか？私はガンマを作りました。落ちていたチョコレートを2つに割って緑の種を取り出し溶かして核を生成します。近くに生えていた赤いフルーツを採取したら、これも2つに割り、中の黒い種をさっきのチョコレートに入れ、通りすがりのウミウシに与えます。吸収したタイミングで黄色い部分を引き抜き、核を埋め込み、古いチョコレートに発生するアメーバを入れた容器に沈めます。しばらくして赤い手が生えたら、適当な生物の目玉を与え握り込ませます。白い生き物の頭から目玉を取り除き、2本の腕として移植、台車に乗せれば完成です。近くの獲物を見つけて早速狩りを始めました。仕留めたところで腕を分断、容器に戻ったら少し冷やして締め、さっきのフルーツをみじん切りにして贅沢に詰め込み、冷凍庫に閉じ込めます。アイスキャンディーになりました。中はどうでしょう。おーっと、当たり付きだったようです。夏の終わりの味です。